今年は余裕があるので、振り返ります。僕の概要欄にもねずっと貼っております。もうね、これ公式です。公式か非公式で言ったら公式ですね、非公式ウィキというものがありまして、二次三次ライバーとってもまとまってます。まあ二次三次ライバーに限らずなんだろうけれど、それをね、ちょっと見て、どんな感じだったか思い返していこうじゃないかというね。これこそ非公式で、誕生日剣持東也のお誕生日会、こんなんなかったし行ったことねえよ。なんだこれ、僕こんなお誕生日会なんて、おなんてつけないよ。そんな上品な可愛らしい16歳の高校2年生、剣道部所属の隠れ真面目系男子、まあ、ちょっとね6年半経っても隠れ真面目系男子の意味はちょっとよく分かっていません。目に見えないものを追求するのが人生だと思っております。僕はこれを追い続けます。そして現在恋愛ゲーム甘神とおい、積んでるゲームがバラされてる。そう、甘神が今ね、甘神とポピープレイタイム3がね積まれてます。まあうんうん、そうね、虹パペというね、こびにこびた商品が発売されております。まあでもね、僕の魂が介在しているかといったら別ですが、ね、すごい大盛り上がりで大成功という感じだったんですけど、一番のライブ中の盛り上がりが、そこで新衣装を発表したとき、新衣装を着たときではなく、新衣装のパペが出るよって言ったときでしたね。人気で言うとこいつらの方が上でした。え、待って、男子高校生今2人いんの？え、ハユンさんって男子高校生なの？ここで知るのどうなんだよ。おい、同僚だぞ、割と前からいたぞ。もう2022年からいたのに知らなかったのどうなんだよ。ずっと一人だと思ってたわ男子高校生。なんで一人だと思ってたんだ、なんで一人だと思う事態なんだよ。もっといるだろ。悪い先輩たちが修学旅行先でやんちゃしちゃって、もうその修学旅行の場所行けなくなるみたいあるけどさ、男子高校生として僕なんかしたのかな。ダメだった。なんかの水戸とかから始まっており、総合的なトーク力は2時3時の中でも指折りということでありがとうございますね。大会の司会実況解説を務めてきたね。はい、そうです。あれ、あーやばい、一定以上褒め始めたから、一定以上褒め終えたから、もうマイナスを言っていいタイミングに入ってる。もう PC 周りの機械に疎いムーブが見られる。まあまあ、いやー、ロールプレイングうまっ。自身のエッセイをスマホで執筆するなど、スマホ世代の現代っ子。これで何歳が書いてんだよスマホ世代の現代っ子って。え、もうだいぶ世の中ってこれじゃないの？何スマホ世代の現代っ子って、これいくつのやつが書いたんだろう。これはちょっと面白いな。こういう笑い声が非常に可愛くセンスだとリスナーに今日こういうのを消して回ってました。僕は皆さんに消し方をね教えます。今からよし、こういうね、なんかプログラムがね、いろいろ書いてあるわけですね。これを消すだけです。あ、簡単ですねでもこれ更新をね押せば簡単にね、はい、消えました。いや、19時までじゃないぞ。部活は18時で終わって、18時で部活終了になって、そっから、着替えたりしてたから、これは間違ってますね。ね、やらずに後悔よりやって後悔とかないから、うん、花物語でカンバル駿河が一番いいのはやって後悔しないことだって言ってたから、それは違うなと思って、買わずに後悔より買って後悔というふうに言ってます。あ、もうこんな次元じゃないから。あ、でもね、どっちかっつったらね、僕あれなんだよな、まあ3000はまあ超えてるけど、Kindle になりました。僕ね、この始めた当初はいかに紙の漫画が素晴らしいか、もうね一定以上揃えたらそれはインテリアの要素も兼ねるし、まあその所持欲を満たすしとかいう風に言ってたんだけれど、なんならそれでそのディベートみたいな感じで、Kindle っていうか電子派のリオンさんとラジオでディベートみたいなことしたことあるくらいなんだけど、今となっては Kindle になっちゃった。みんなごめん、みんなごめん、信じて送り出した気持ちは電子派になって帰ってきたよ。だってスマホ世代の若者だからリロードしたら何かが変わるだ。リロードしたわ。あーあ、くそ、復活させられてる。僕がさっき消したやつが復活されてるけど、バレないようにちょっと薄い字になってるじゃねえか。くそ、そして本人が非公式ウィキなどファンツールを監視しており不適切な、おい言うな、言論統制のこと書くな。くそ、お前バレないと思って薄字で書いたらセーフじゃねえんだよお前。何やってんだてめえ。
言論統制は本当だからいいだろう。危ない危ない本当に。油断も隙もありゃしないんだからねマジで。はい、ということで、あれ3000冊以上になって、早いって。リアルタイム更新怖いって。あ、じゃあいいわこれ、僕が直す必要なくなりましたね。え、じゃああれじゃん、あ、18時になってる、すげえ。すごい、これ行ったら変わるぞ。キノコの山は神ではないです、キノコ。あー、ちょっと尖ってたな。ちょ、これ消してくんねえか、後になんか何かの仕事がなくなりうる。ゴミは強いって、まあ神なんか対比がしたかったんだよね。まあ、別にタケノコに関しては今はね、あの感情は無感情です。嫌いじゃないです、あの無感情です。好きの反対は無感情なんでね。一番嫌いなものは蚊、2番目ネタバレ、3番目ギルザレン、次にキユーミン。いや、合ってんだ、合ってます。嫌いな食べ物はない、これちょっとね、ある種の悩みでもある。バラエティで弱いよね、あった方がいいんだよ。嫌なものを押し付けられるっていう構図は世の中に普遍的に存在して、で、まあ例えばロフマオであったりバラエティ文脈でそれをやることはあるのに、こっちは無敵なのね。え、家長的に剣持ちや動物に例えるって褒めない。へえ、まあね、いろいろ書いてあるんだよ、だから、うん、すごいね、やっぱ非公式域ももうできてからね、ある程度年数が経っているので。やべえやべえ、だ、大丈夫かこれ、やばいかこれ、いや、これ違うはず、これね、関連人物の中にあるから変なだけで。あ、これで、びっくりした、びっくりした、危ねえ、びっくりした。そんなわけないじゃん、僕は何回編集してきたと思ってんだ。これ誇るのもどうかと思うけど、いや、これやったな、ちょっ、やったな。やったわこれ。2期生減ったもん、なんか。なんだっけ、どうするんだっけな。まあいいや、戻せるやついるか。よし、これで歴史を改変させました。宗谷の日だから何やってもいいしね。リロードしてみ、もう、ま、うわー、すげー。なんかまだちょっとね、突貫工事なもんで、すいません、ここがあれになってます。ここの章も消えていいけどな、ここ。剣持ちのサインを2回もらって1つなくして、待って、聞いてないわ、まず何で渡したのかもあんま覚えてないわ。これなんだ、これいつ渡したの、僕サインわかんねえけど、なんかなくされたことだけ見つかったわ。お中元のクズボックス、あ、そう、なんかねもらったね。はい、幻灯うつろっていうパーキングエリアなどで買える剣のキーホルダー、大好きだったんですよ。人の何倍も持ってる自信があるよ。だったからこれをもらった時、なかなかおって思った。まず思ったのは、あ、これ売ってないぞって思ったんだ。それなかなかすごくない？まずそれを見て、あ、既製品としてこれが存在しているなら僕のラインナップの中に入ってるしっていうのがね、一瞬で思うのすごくない？僕大好きだ、剣が大好きだったんだよ。だってこんな名前もらったら多少好きになると思うんだけれど、そう、めっちゃノートに剣書いてたガキだったわ。何、寝るかい高校生は剣クズハ発祥って、発祥ってなんだよ。え、ケモチが眠そうな時リスナー使うコロク、そんなのあんの？眠そうな時だから気づいてねえわ。うん、申し訳ないけど、おい、やめろ。僕はね、語録が存在してるのが好みじゃないんだ。あ、じゃあこれ消しといて。これも何、うわー、キービジュアルね、うわ、すごいすごい CM じゃん。甘いの辛いの、甘いの苦いの、どっちが好きな、コーヒーの CM になれる。夜風ゆいの非公式駅かな。よかぜ、あ、僕が描いた絵の方だ。よかぜゆい、おい、よかぜゆいの ページがある、すげえ。普通に VTuber みたいじゃん。増やしていこう。でもどうやったら情報を僕ある程度まで描写して、あとは野放しにしたいという気持ちもあるが、それではコンテンツが終わってしまうじゃないか。どうやったらよかぜゆいの幅を増やせる、道のりを長くできる、物語に厚みを出せる、よかぜゆいが見続けたい。いろいろね、生み出してきたキャラクターもあれば、生み出してきた、物語もあり、出てきた番組もありね、いろいろな足跡を経てここに立っている剣持宗谷ということをね、改めて、宗谷の日に Enjoy! 音楽は鳴り続ける It's Joy! 届けたい胸の鼓動。